吉江さん、いや、さすがですね、リスト捨てたと。でもまあ、本当、あんまり意味がないんですよね。広告で集めてもらったリストとか、なんかよくツイッターのアカウント、フォロワー1万人いますとかいうやつを売買するとかね。やっぱ誰がどんな商品を持っていて、で、その商品っていうのは、どういうふうに集めてきたかっていうのと、こう一致してないといけないですよね。どこの誰がどういう意図で何に反応してエントリーしたのかわからないようなリスト集っていうのは、まあ効果がないとは言いませんけども、永続的な効果はちょっと見込みにくいですよね。まあ瞬間的にはね、勘違いして買う人がいるかもしれませんけども、逆にそのクレームにつながりやすいと。でもなんかな、こういうまあ私とかね、吉谷さんみたいな変な発信で集まってきた人っていうのは、その発信に反応してくださって納得してくれたわけなんで、やっぱりね、打ち出す方が方針をとてつもなく変えない限りは、ありえるよねって感じでね、商品に気づいていただいたりとか、まあ、購入した後も購入前の思い込みと一貫性が取れてるんで、まあ、分かってもらいやすいですね。私もね、FX の教材を販売した時によく感じたんですけども、私 FX の発信を毎日してるわけですよ。で、その毎日の発信に対して勉強になるなと思った人が、さらにね、私がどういうふうに変化して FX で勝てるようになったのかってことをこう思い描いてね、商品買ってくれたと思うんですよ。例えば私の解説に不満があったら私の商品買わないじゃないですか。で、私が発信してることに対してね、確かに実力あるなって納得してくれるから買うわけですよね。だから私思うにね、売るときだけポンと発信してもダメなんですよね。普段9割ぐらいの発信の9割ぐらいを見て、1割の商品ってものに対して、一貫性を持って期待して購入してくれるっていうことなんですよね、きっとね。そう思いますよね。だから自分で答えを探すっていうのは、やっぱりこう自分で、まあなんですかね、マーケット、いわゆるお客さんを探すってことにもつながりますんでね。まあそういうことなんだろうなと思います。まあだからやっぱりこうね、対談とかっていうのはすごくいいなと思うのは、まあなんですかね、無名な人がすでに自分が信頼している人と一緒になることによって、信頼をこう異常することができるっていうところですよね、やっぱりね。で、私の場合はその速稼塾の塾生さんをこう取り上げて対談をするんですけども、やっぱりあ、こんな塾生さんがいるんだみたいな感じで、その塾生さんにまたね、商品を買うために集まってくれたりとか、ご縁ができたりとかっていうのがあるのが、なんか醍醐味だなと思ってますね。いや、いいっすね、やっぱりね、やっぱ自分のリスト作んないとダメですよ。自分のリスト、まさに自分のビジネスですよね。自分で集客して、自分で教育して、自分で販売すると。ラブライブ、いってらっしゃい。